お前が何考えてるの？俺が死んだか？俺は死なないよ。俺は悪魔だよ。わかるだろう。お前がどこへ行っちゃっても俺がお前に調べるわ。お前がな、北斎ガキだ。ガキに殺するわ。お前はな、俺に騙されただろう。だから俺がお前に怒られちゃったんだよ。だからお前がな、絶対俺に手はしながよ。いいのか？